3連爆発温めすぎ危険電子レンジ。寒い日はホットコーヒーよね。レンジで手軽に温めて。待て、そのままだとマグカップが爆発する地獄の兵器になるぜ。大げさねただのコーヒーでしょ。マリサは心配性なんだから。甘いな。トップスって知ってるか？衝撃を与えた瞬間に、突然熱湯が爆発する現象だ。何それホラーじゃない。じゃあ口をつけた瞬間に、ボン。そうだ、顔に大やけどを負う事故も起きてるぜ。味噌汁や豆乳も要注意だよ。電子レンジって意外と殺意高いのね。お祓いしてから使うわ。温めすぎず少し冷ましてから取り出すのが一番の自衛だぜ。